佐藤あゆみです。今回はですね、今洗面台にいます。洗面台、洗面所、脱衣所にいます。今回は私のこのスキンケアとかがいろいろ入ったラックがあるんですけども、スキンケアとか持ってるアイテムを紹介しながら、こう段ボールに詰めて引っ越し作業をしようかなと思います。では早速スタート。じゃあまずこの上の段からいきたいと思います。これね、結構量があるので、なので口頭でポポポポンって紹介しながら、こう見せながらっていう感じでパパッとやっていこうかなと思います。ハトムギ化粧水1つ目。はい、これ SK2、 2週間ぐらい SK2 使ってます。すごい肌の調子は順調。これクリニックの拭き取り化粧水、これは朝洗顔代わりに使ってる感じですね。はい、あとこれ無印の乳液、これもねすごい長いこと使ってるかな。あとこちらが見違えるっていう、あのオールインワン美容液、これは私のおばがプロデュースしているものですごくいいです。朝とか時間ない時とか、夜とかめんどくさい時、スキンケアこれ1本で終わっちゃうんですごい楽です。次これ、このクレンジング、これはあれインスタグラムで紹介したものです。はい、これ水彩、結構前に動画でご紹介した水彩の化粧水、これさっぱりしててめちゃくちゃいいです。あとこれさっきのプラスエアイズのオールインワン美容液、こちら泡タイプのものですね。これも動画にしてるのでぜひ見てほしいなと思います。そしてこれ視聴者さんにもらった化粧水、はい、結構使ってる。これもで無印のポンプをつけて使ってるので、ピュッピュッピュッってパーって塗れます。1週間ぐらい毎日同じスキンケアをする日もあれば、3日とか4日ごとに変わったりとか、毎日変わったりとかいうシーズンもあったりして、いろいろ試したりとか、あとは肌の様子見てこれがいいかな、あれがいいかなと、本当にいろんなものを使って試しています。あとこちらもあのおばがプロデュースした美容液と一緒に売ってあるアルガンオイル、これ大容量ですごいコスパいいんでおすすめです。あとこちら、あとこちらが、はい、イッツスキンの美容液、美容液ですね。それとあとこちらがジュレームのヘアトリートメントで、こちらが水彩の洗顔パウダー、結構使ってます。温泉行く時とかすごいいいので、旅行とかね。無印良品のこちら導入液、これももうあとちょっとでなくなりそうです。いろいろ試してみたんですけど、これは夏とかさっぱりとしたい気分の時に使うのが一番いいかなと思います。基本的にはブースターとしてアルガンオイルを私は使っています。次 RMK のクレンジングバームと、あとデュオザクレンジングバーム、この2つバーム系ですね。こっちはダブル洗顔が必要で、こっちダブル洗顔不要です。メイク落としも割と結構いろんなものを試したりしてますね。あとこれも視聴者さんにもらったさっきの化粧水と同じシリーズのジェル、ラッシュのジャストトゥクラリファイジェリーマスクですね。はい、こちら毛穴とか気になった時に使うようにしています。これ RMK のジェルスクラブ、マスク効果もあるのでジェルスクラブした後にこうボーってしてます。5分くらいパックして、で次この箱の部分ですね。はい、この部分、この中に何が入ってるかというと、こんな感じ、クリオのキルカバークッションの詰め替え、それとパック系を入れてますね。このルルルンのパックもすごい愛用しているので、こちらのパックと、ルナリオがプロデュースしたこの R2 プレミアムエッセンスマスク、水素マスク、これも持ってます。コラーゲンアイパッチ、あとね、なんかこういう風にトリートメントとか旅行とかに使えるようなミニサイズのスキンケアだったり、あとテスタのスキンケアとか、すごいちっちゃいテスタのスキンケアとかいっぱい入ってますね、こざこざ。これもエチュードハウスの髪の毛のやつ、めっちゃいい匂い。これもルナたちのお花 R2 の化粧水、こういう風にね袋に入ってるから、これも旅行の時とかにすごい便利で何個出てくるんだいってね、この中に、この中に入れてますね。はい、で最近ちゃんと毎日使うようにしているこのアイクリームですね、不老不死の、これもすごくおすすめ。乾燥ほんと気にならなくなり始めました。やっぱ日々の努力って報われるなって思います、お肌はあとはこのニベアのソフトタイプのこういうクリームだったり、ほんとねこんぐらいのサイズの細かいものが入っています。
これはちなみに IKEA で買ったこういう入れ物で、この入れ物とあともうちょっと大きいような入れ物がセットになったものです。それの一番ちっちゃいサイズのものをここに入れています。はい、じゃあこのままポスッと入れたいと思います。2段目はここに見て分かる通りバブバブ入ってます。これ結構使ってるんですよね。でもまだ残ってるので置いてます。それと次、これブラシ洗うやつ、これねダイソーで買ったかな。これめっちゃいいですよ。いかに綺麗に早く洗えるかっていう時にこれをね使っとけばバッチリですよ。コスパもよし。次ここら辺はボディクリームが多いですね。はい、こちらのボディクリーム、はい、ロイシェリフレッシュボディジェル、こちらはねあの夏とかに使えるボディジェルです。あともう一つこちらバセリンのココアバターの香りのやつ、これもすごい保湿力高くてこれはね真冬に使ってます。日常的に使うボディクリームはこちら、はい、ジョンソンボディケア、これはめちゃくちゃいいです。超いいいい香り、香りが最高。次は、はい、バセリン、これは本当に最も乾燥がひどいところに塗って、あとラップつけて唇パックしたりとかもするし、あと膝とかに塗る、あとヘアワックス系、こちらの、ミー&ハーのミルキーグロスジェル、こちらがすごい濡れツヤが出るタイプというか、はい、濡れツヤタイプですね。これ結構おすすめで、これがイチカミの最近買ったエアリバックス、こっちは毎日使える系の、 あの濡れツヤ感の特にないようなねふわっとした仕上がりにしてくれるワックスです。どっちも香りがめちゃくちゃいいので本当におすすめです。それとあとこれお家でエステのこのマッサージ洗顔ジェル、今ね洗顔ジェルがほんのちょっとだけね余ってて、それを今あの使ってるのでなくなったら使おうということで、これホワイトニングキットのビースマイル、これも動画でご紹介したんですけど、はい、案件の時にいただいて結構これも使っています。あとはスポンジが入ってた。で一番下の段実はこれあって、一番下の段は大したもの入ってなくてあのバスマット、はい、そんな感じでこれは空っぽになりました。ちなみにこれは IKEA で購入したものです。キャスターが付いててなんかすごく便利だなと思って買いました。すごい安かったのでおすすめでございます。はい、というわけで今回はこちらのスキンケアたちとか、まあ、この中に収納しているものたちをご紹介しました。いかがだったでしょうか。結構前にチラッと紹介したことはあったんですけど、それより物が増えたりとか、あとはスキンケアとか紹介してほしいというリクエストもあったので、引っ越しの準備もね並行してこういう動画を撮ろうかなと思って撮ってみました。というわけで今回も最後まで見てくださってありがとうございます。この動画が良かったよとか頑張れ引っ越しと思ってくださる方いらっしゃいましたら、グッドボタン、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。